今日も全力ぶっちぎり、マクミラ君だーって俺といえばということで、今回はグネビアが中心化したので、光の冒険戦のトレノバ、これめっちゃ難しいんですけど、あれにね、ちょっと突っ込んでみたいと思います。全力ぶっちぎり。はい、ということで今からトレノバ行くんですが、ちょっとね、身の状態だけ、俺のキャラクターですね、遊撃と過激速ついてます。で、俺のサブの方が遊撃と加盟撃と過激、これで、全部で7000上がる感じですね。リオちゃんのやつは遊撃だけつけてます。で、リオちゃんにこれレンタルで貸したんですが、遊撃と激種の過激 M がついてます。で、これなんで M かって言ったら、これ側室に変えようかなとかちょっと思ってます。はい、早速行ってみたいと思います。多分クソエグいんだよね。はい、ということで初手ですね。まあギャラクシー、普通はね、あと右上の移動パネル狙うんだけど、ちょっと今回真横で弾きます。いや、えぐいな、やっぱ。移動してくるんだよね。で、このシールド持ってる子ら、まあモラルと一緒なんだけど、直殴りしちゃうとこのシールド閉じてダメージ入んなくなっちゃうから。あとね、グネビアはブロック持ってるので、ゲージ外して行かないといけないんだけど、ちょっとあいつを横に置いといて、これ初手幽閉場であんまやるとめんどくさいな。行けるルートなくねえか。1体でも潰すか。 OKOKOK。 よし、最初だけちょっと面倒いね。ビット殴っちゃえば大丈夫なので。で、多分真骨頂こっからなんだよね。バイク野郎いるんだけど、あー、友情で行こうかな。ゲージ外して、あと利点が貫通じゃないから減速しにくいんだよね。それも多分すごい大きな点かな。で、通常だったらこいつらね、揃えてってやったりとかするんだけど、もう関係ないもんね。友情拾うだけ。解けるでしょ、溶けるでしょ。残るかと思ったよ。いや、えぐいな。これあのタンザナイトとかで下手すると楽かもしれない。1捨てだけだな、ちょっとめんどくさいなと思ったの。はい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 、いい感じだね、いい感じだね、素晴らしいね。ここだけはね、ちょっとちゃんと入ってあげないといけないのかなって感じしますね。ゲージ外して、ゲージ入れちゃうと、あ、いけるんか。あ、ここゲージ入れてもいけるわ。めっちゃ楽だな、そうやって考えると。ゲージ入れてパネルだけ踏めばいいもんね。おうおうおうおお、これは楽ですわ。出たよ、ボス1。これね、ギャラクシーが全部弱点あるので、友情拾えば解けるはずなんだよね。で、遊撃はね、やっぱ絶対つけといた方がいいと思います。友情でどれぐらい削れるかだよね、このトレノバ本体が。普通はこのビームユニットで削るんだけど、上張りたいな。無理だった。いや、でも結構削るな。友情だけでも全然間に合っちゃうな、これ多分。クルリンパしますか。早く下触ってもいいし。
や、えぐいわ、これえぐいわ、めっちゃ楽だ。なんだこれ、今まで何だったんだ。ちゅうかタンザナイトの存在何だったんだ。え、これやばいぞ。普通に完全崩壊レベルじゃん。めっちゃ早い。これ側室は、まあちょっと怖いなっていう人は側室つけるといいだろうね。これちょっと関係なく普通にそのまま友情拾います。ちょっと配置があれなんだよ。この選択できんのもでかいよな。割れんじゃねえかって、ね、やべえなこれ。下のディメリット拾って、あおう、次んとこだけ多分やりにくいな。あとはやっぱ減速率だね。あの普通ボスとか触ると減速貫通だとね、大きく減速するけど、ほぼほぼ関係ないもんね、反射だから。キンガルー、しかもミスって友情で削ってくっちゅうのがすげえ。これ紋章ついてたらもっとえぐい絶対。あ、これどうしような。友情拾いながら、まあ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 、これはもうしょうがない。で、危なくなったら遅延 SSこれはね、完全崩壊って言っちゃっていいと思うな。あらららあらやべえ、感動レベルだなこれ。これトレノバ今まで難しくてクリアできねえよって言ってた人かは、ちょっとグネ艦隊が一番楽かもしれん。いやいやいや、えぐいぞこれ、ほんまに。マイク邪魔だなあ。じゃあ最悪ね、だって遅延入れたらこいつらも蘇生お互いにできなくなるから。はあ、やばっ。あ、ここだけ若干削りにくいか、反射だから。まあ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 、十分削れてくるね。これなんかすごいこと言っちゃうと、上触れんくても友情拾っときゃいいんじゃねってぐらい。いやー、これは強すぎるだろう。圧倒的にこれは他のキャラクター混ぜるよりグネ艦隊で行った方が楽だな。友情だけでもめちゃくちゃ削るもん。わー、紋章もいらねえ。すげえなこれ。俺みたいにね、まだトレノバ終わってない人いいね。8分、めちゃくちゃ早いな。はい、ということでね、まあやべえ、終わった。はい、お疲れ様。あ、はい、ということでね、まあ、はい、やばい。あ、やばかった。とにかくやばい。ほんとちゅうかね、早いし楽。今までどのぐらいあれやったの、
間とかさ、まあ、ちょいちょい負けることもあったんだよ正直、なんか相当難しいみたいなね、やったことないけど負けようがない。おう、グネ艦隊、おう、遊撃エールついてたらもう全然余裕。やばいね。やばい、私でもできちゃう。できる、全然できる。当てればいいってこと？当てればいいし、まあ、そこそこの弾き方の基本的なやつはあるけど、お全然いけます。すごいね。うん、誰でもいけると思う。革命やん。革命、お完全崩壊。おお、なんでこれで多分トレーナーバーやりたいな、作ろうってモチベーションガンって上がる人は多いと思うから、ぜひともね、グネビア持ってる人は、レベル120にしてれば大丈夫かな。で、グネビア持ってないしキャラ全然持ってない人は、こいつ、こいつ使ってください。どいつ？画面に出したんですよ探しちゃったじゃん今で、こいつが爆発友情だから、超砲撃型にグネはできるので、はい、爆発友情と超砲撃型にすれば問題なくいけると思いますので、もしグネビアも全然キャラ持ってないという人もね、あのチャンスはありますので、よかったらね、やってみてください。ということで今回はこれにて終わりたいと思います。立ち位置逆やからなんか変なんでしょ。なんか変な感じそれでは今回はこれにて終わりたいと思います。それでは皆さん、せーの、いい夢見るよ。ありがとうございました。ありがとうございます。こっちかなんか気持ち悪いな。気持ち悪いし、初めてだよ。初めてここ入れ替わったけど、今そわそわしてなんかもうゾワゾワゾワってするもん。全然落ち着かんわよすごいな怖っ場所だけでこんな変わんだね。